皆さんこんにちは。ノリスケオートワークスです。今回の動画はノリスケオートワークスがお送りするラジコン基礎講座、記念すべき第1回目はスプリングの基礎について解説していきたいと思います。このチャンネルではラジコンのセッティング方法やパーツ選びなどラジコンに関する情報を発信しています。視聴者さんから要望の多かった初心者向けの技術解説動画を少しずつ作成していきますので、よかったらチャンネル登録と高評価、そして疑問がある際は気軽にコメントいただけると幸いです。それでは行ってみましょう。まずこの動画を見てわかること、スプリングの基礎がわかるようになる。ざっくりですね。説明書きがないスプリングの硬さが判断できるようになる。これ多いですよね。買う前にどんな特性かわかんないやつ。そしてどういう時にどういうスプリングに変えればいいか分かるようになります。上手にセッティングできるようになるとワンランク上の走りができるようになるかもしれません。さて本題に入りましょう。スプリングの基礎。スプリングはどうやって選べばいい？実車のスプリングを選ぶ時には必ずバネレートと内径、長さが記載してありますよね。なのでユーザーはもっと硬くしたい、柔らかくしたいといった時に欲しい性能のスプリングを選ぶことができます。しかしラジコン用のスプリングって仕様が書いてないもんが多いんですよね。なんちゃらシリーズのソフトとか、なんちゃらシリーズハードとか、メーカーやシリーズによってはハードよりもソフトの方が硬かったりする場合もあります。なので抜群のトラクションとか商品説明を信用して買ったけど思ってたのと違うんだよねってことがよくあるはず。ラジコンあるあるです。また初心者の方はコースによってどう変えたらいいか、今よりこうしたい時は何を変えればいいのか分かんない方が多いと思います。ではそのあたりを詳しく見ていきましょう。まずスプリングの硬さ。スプリングレートは算出する式があります。実物を計測するのが一番確実ですが、この式を使えば大体のスプリングレートを把握することができます。K=8ND3 乗分の GD4 乗。難しいし覚えらんないですよね。ちょっと簡単にしてみましたけども、これもちょっとよくわからない。さあもっと簡単にいきましょう。はい、材質と内径は同じだとするとスプリングレートは線形と巻数で決まる。どうでしょう、シンプルになりましたね。大まかな傾向としては線形は細いほど柔らかくて太いほど硬い、巻数は多いほど柔らかくて少ないほど硬い。これだけ覚えておけば大丈夫です。太くて硬い、硬くてたくさん巻けない、このように覚えてはどうでしょうか。続いて材質による硬さの違いです。スプリングの材質はたくさんありますけど、ラジコンで主に使われているのは大きく分けてこの3種類です。炭素鋼、鉄ですね。そしてステンレス、チタン、この3種類になります。それぞれ材料によってやっぱ特性が違うんですよね。さっきの式にあったこの横断性係数ってやつです。この横断性係数っていうのはどのぐらい力をかけるとどれぐらい変形しますよっていう物性値になります。でもこの言葉は覚えなくていいですね。でこの数値はざっくり炭素鋼が8000、ステンレスが7000、チタンが3000になります。なので鉄が一番硬くてステンレスがちょっと柔らかい、そしてチタンはかなり柔らかいと覚えてください。続いてスプリングの線形と巻数によってスプリングレートがいくつになるか算出した表を作りました。でもこの辺りはラジコンショップやサーキットに行って必要な際にこの動画を見直してもらえばいいかなということで詳細は割愛します。こちらは炭素鋼の表です。だいたいラジコンで使われているのってドリフトの場合だと今線形が 1mm から 1.2、1.5 で巻数が5から9巻きぐらい、この辺りが多いんじゃないでしょうかね。続いてステンレスの表です。同じ線形巻数だとだいたい炭素鋼スプリングの1割ぐらい柔らかい感じですかね。こちらはチタンの表です。かなりスプリングレート柔らかいですね。ざっくり鉄の3分の1ぐらいな感じですね。続いてグラフにしてみました。巻数が多いほどレートが大きく変化する傾向があります。線形 0.9mm6 巻きと線形 1mm9 巻きとだいたいこの辺が同じレートになるかなという感じです。ここにステンレスを書き足してみると傾向はだいたい同じですが、炭素鋼よりも少し柔らかくて線形 1mm の場合だと炭素鋼の9巻き、ステンレスの8巻き、この辺が同程度の硬さになるかなと思います。最後にチタンを書き足しました。こちらはかなり柔らかくて鉄の約3分の1ですね。
なのでチタンの場合は線形を約 0.3mm ぐらい太くしてようやく同じ硬さになるようなイメージです。ではスプリングレート硬さとグリップ感、この辺りの関係はどうなっているのか見ていきましょう。まずグリップですけども、これは柔らかい方がグリップが低くて硬い方がグリップは高くなります。路面にタイヤを押し付ける力が強いからですね。ぐーっとトラクションかかった時に硬いスプリングは路面にタイヤをぐーっと押し付けるんですけど、柔らかいスプリングはそのかかった力をスプリングが縮む方に使っちゃうっていう風なイメージです。ロールに関してはイメージしやすいと思いますけど、もちろん硬い方がロールは少なくなります。そして最後コーナリング中の安定感、これはスプリングが硬い場合、ちょっとした操作に対してスプリングの反発ですぐ車が動いちゃって、どっちかっていうとシビアな挙動になります。反対に柔らかいスプリングの場合はかかった荷重が抜けにくいので安定したコーナリングが可能になります。ただしいくつか注意点があって、まず基本的には硬くするとグリップを回すんですけども、路面グリップが低いところだとすっぽ抜けて逆にグリップしなくなっちゃうってことがあります。またコースの凹凸が多いと車が跳ねて走りにくい。実車で言うと昔よくやりましたかね、スプリングカット、ボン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 跳ねちゃうやつ、そんな感じのイメージで、飛んだ瞬間にグリップが一気になくなって飛んでっちゃう、そんな感じです。そして直線だけ速くて曲がらない車になってしまう、これかっこ悪いやつですね。逆に今度は柔らかすぎると操作してから車が反応するまでの時間がかかるようになります。なんで思ったところで車をコントロールすることができない場合があります。そして路面グリップが高いコースだとロールしすぎでアンダーステアが出て外に膨らんじゃうこともあります。最後にまとめです。スプリングレート、これは計算式で算出できます。線形と巻数で決まります。そして材質は鉄が一番硬くて、次にステンレス、チタンが一番柔らかいということになります。硬さとグリップに関しては硬くするとグリップが上がる、路面がデコボコしていると跳ねる、操作に対して反応時間が速くなる、柔らかくするとグリップが下がる、そして走行安定性が上がる、操作に対して反応時間が遅くなる、こんな感じでしょうかね。この最後のまとめの部分だけ覚えておいていただいて、コースを走らせながら自分が目指したい方向性に沿って今よりスプリングを硬くしたり柔らかくしたりするとすごく車の特性が変わるので、ワンランク上の走りができるようになるかもしれません。さて今回のスプリングのお話いかがだったでしょうか。今後もラジコンに関する基礎的な解説動画を撮っていきますので、よければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。本日の動画は以上となります。また次回の動画でお会いしましょう。